YouTube のすすめゴミの編まあちょっと軽く復習しましょう。第1回目は YouTube を見るということです。はい。ね。はい。10分間以上上げてる YouTuber さん。0人か100人ぐらいの YouTuber さんを100人フル視聴してください。こっからです。こっからスタートです。で、自分、見るとね、なんとなく自分が、あ、この系統なら大丈夫かなとか、分かってきます。それで始めてください。それがね、1本目で決まると決まったら、100本目で決まると決まる。もしも、100本目でも決まらないときは、もうちょっと見てくださいね。っていうお話ですよね。そして、まず始めてみる。どうやって始めるか。そう。10分以上撮る。これ大事です。10分ね、後々に響いてくる、この10分。またこれね、10分、これ、本当に、10分は上げてください。私、いろんなパターンで、動画上げてきました。1年9ヶ月ね。やっぱりね、10分の動画はいいです。ベリーナイスです。ベリーグッドですね。はい。で、まあ、家の中でも、その中でも、ただし、オリジナルで撮ってください。あなたの動画。だから、人のね、動画を撮ってきたりね、何かのドラマのシーンを撮ってきたり、じゃなくて、オリジナル。あくまでもオリジナルで。これだって、オリジナル性がなければ、誰でも作れますよね。あなたのファンを作んなきゃいけないですよ、YouTube っていうのは。ね。動画のファンイコールあなたのファンです。オリジナルでね。著作権と個人情報は気をつけてくださいっていうね、お話をしました。2回にわたって。次は、継続してみる。これが大事です。始めたら止まっちゃいけません!はい、続けてください。毎日です。毎日、ほとんどの方がご飯食べますよね。ほとんどの人が寝ますよね。ほとんどの人が起きますよね。そうなんです。寝る前歯磨きますよね、ほとんどの人は。いや、毎日継続する。毎日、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 10分間の動画を1本以上。私は3本から4本上げてました。はい。だから、とんでもない今本数あります。最近ちょっとペース落ちてるんですけどね。最初の1年間はね、もうかなり頑張りましたよ。ね。はい。もうまあ一年目でね、もうね、もうすでにですね、1000本軽く超えて、もう今ね、多分2,400、500本あると思うんですよ、動画が。1年9ヶ月で。まあそんな感じですね。2,3,4,5,6,7,8,9,10,11、あ、10ヶ月だ。10ヶ月目ね。2,500本。まあ年間1000本以上上げてる。これポイントです。毎日1本以上。で、予約もありですね、予約も。だから仕事が忙しい。休みの日に7本取りました。で、予約します。これもありです。とりあえず、一月分を埋めてください。埋めてください。どういう形であれ。こっから大事です。ね。31日だったら31本取りましょう。10分間。ね。何分かかるんでしょうか?わかりません。30日なら、丸が10個つくから、丸が1個つくのかな。300分かかります。300分っていうのは、60分になる。5時間、5時間取り、5時間喋り続ける。やばいですね。でもやってください。時間のない方は。毎日取り続ける。ね。休みの日に、5、6時間、カメラに向かって、喋る。できるかどうかちょっとわかんないですけども。これできますよね。やろうと思う。やる気のある人は。うん。よく言うんですよ。時間がないって。私はお金がないんですけど。時間がないって。だから言い訳です。仕事で疲れた。仕事で疲れて、じゃあ、休みの日、一日寝てしまう人は、これは仕方がないです。それは別ですよ。もう仕方がないんでね。もう疲れて、もう休みのは一日寝ないともう体が持たないっていう人は仕方がないです。でもほとんどの人は何かしてますよね。ご飯食べに行ったり、遊びに行ったり、好きな映画を見たり、テレビを見たり、ね。24時間のうち8時間寝て、あと何時間残ってますか?ね。16時間。16時間のうちに、6時間、5時間、6時間を YouTube の動画の撮影に使えるかどうか。そこが大きなポイントになってくれます。ね。なかなか難しいと思います。ね、働いてたら無理だよってよく言うと思いますが、また、働きながら私やってますからね。うん。
働きながらやってました。実際ね、これは癖ですね。癖。習慣。習慣になると意外とできるんです。ね、よく言い訳する人いるんですよ。いや、忙しいし、お前みたいに暇じゃねえし、みたいな。こんなもん。お前暇だからできるんだよ、みたいな。ね。お前無職だからできるんだよ。仕事してる時もやってましたからね。できるんですよ。やろうと思えば。日曜日取りためたらいいんで。ね。その日曜日を、まあ、YouTube に使うのか、その他のものに使うのか。それはね、まあ、個人の自由なんで。強制はしませんけども、やるにやればやった方がいいですよってお話です。10分の動画を、まあ、1分以上、毎日上げる。もしくは、ね。予約で7本ね、休みの日に。まあ、週休とかで土日休みとか多いですよね。週1の時もあったよ。やっぱりね、やっぱ、なんだろう。月間7日か8日を休まない。まあね、労基の関係で休まなきゃいけないっていうこともあるんでね。ここら辺、やっぱり時間は取れます。と思うんですよね。だから、時間を取っていってほしいなと思います。うん。だから散歩するのに、風景をずっとね、10分間撮るだけでいいと思うんですよ。3分間ず、10分間ね、ちょっと散歩するのに。で、ストレッチ、毎日10分してるんですけど、もう、それをね、もう顔隠してもいいから10分撮るだけでもいい。とりあえず、あの手この手を使ってですね、継続してやってくださいっていう感じですね。うん。これ大事です。毎日10分間1分以上、1分以上上げる。これ大事ですね。月間30分。年間、365日あるから、1000本近くなります。1本2本上げくともね、もう行くんでね。これ絶対大事ね。1日3本上げると、そうですね、1000本近くなる。4本、3本4本上げると1000を超えるっていう感じで。これ、本当にやってほしいね。うん。だからその YouTube を始めました。毎日やった方がいいと思うんですけど、ちょっと時間がないって、できませんっていう人、いますよね。できますよ。やってください。もう1日10分でいいんです。アップするのに10分。合計20分。20分、取れると思うんですけどもね、どうなんでしょうか。朝20分早く起きましょう。20分余裕が出ると思います。ね。眠いの我慢して10分間ちょっとね、20分間ちょっと睡眠時間を削ってやるとかね。まあ、いろいろ方法あると思うんですけど。これは可能な数字だと思います。うん。だから時間がないからっていう人は結構いてるんですけど、それはちょっと取れるでしょってお話ですよね。人間10分ぐらいね、ぼーっとしてる時間あります。私なんかね、たまに1時間ぐらいぼーっとしてる時ありますよ。忙しい忙しいと言いながら、ぼーっと何考えてたかわかんないぐらいぼーっとしててね。まあそんな感じなんで、とりあえず頑張ってみるね。始めてみます。10分間継続してみるね。ずーっと。これを毎日ずーっとやってください。ずーっとね。これが大事です。なかなかできないんですけどね。できそうでできない。でも誰でもできますよね。1日10分の動画をアップする。ただ、クオリティがめちゃくちゃ高いものをアップしようと思ったらこれきついんですけどね。例えばどんなものでもいいんで、すごく凝ったものを作りたいとかね。いますけどね。そう、絶対ね、挫折するんで。私、いろんな人見てきました。毎日動画上げられない人は、めっちゃ凝ってます。残念ながら。凝った動画ってやっぱりね、一本ね、8時間とかね、かかるらしいんですよ。私は、作ったことがないのでね。その中でどうなんだろう。8時間かけるなら、ね、6は48本。いや、30本取れるだろう、みたいなね。私みたいな、くっちゃべるだけの動画。一本の動画は8時間かけて作るんであれば、私は30本こんな動画を上げますよっていう方向性なんで。まあね、だからね、クソ動画とか言われるんですけど、やっぱり継続してみないとわかんないですよね。どれだけの量を YouTube のこの、たくさん動画ある中で、こう商品ですよね、商品、動画という商品を並べるか、ね。1本なのか100本なのか1万本なのかで、やっぱ違うと思うんですよ。全体の動画の比率に比べて、自分の動画は何本あるか。これパーセンテージ。で、この、店の商品の数ですよね。うん。やっぱ多い方がいいと思うんで、とりあえずこれを継続してずーっとやっていく。中で、おそらくね、
まあ、最終日に言いますけども、方向性がまた変わってくるということでね、ぜひともね、やってほしいと思います。とりあえず継続してみる。毎日10分、1分、1本以上、よろしくお願いします。ということで、まさがみりょうはでした。それでは皆さんまた来週会いましょう。